2023年も終わりに近づいてきたので、今年1年を振り返って、ちょっと、しつこいかもしれないんですけど、12ヶ月分を振り返ってみたいと思います。題してかすみんチャンネル2023年を振り返ろう。声が絶対はい、気を取り直して、はい、いきます。じゃあまずは1月から。1月は卓球はですね、1月は必ず全日本選手権という、こう1年で一番国内大会では大きい大会があって、私は、今年の1月が、20回目の出場になりました。自分自身、もしかしたら最後の出場になるかもしれないなという思いもあったので、自分も最高のプレーができたらいいなと思っていましたし、結果的にすごく充実したプレーができて、女子シングルスでは3位に入ることができたので嬉しかったです。そうですね、9歳から出場して20年連続全日本選手権でプレーできたことはすごく嬉しかったです。いろいろな思い出があるんですけど、一番一つ挙げると、優勝もいろいろだったりとか成績というのもあるんですけど、なんか緊張してお腹が痛くなる大会という、そういうのが全日本選手権というイメージです。はい、なので1月は全日本選手権の1月落ちちゃった。はい、ちょっとカンペ見ていい？はい、じゃあ次2月いきたいと思います。2月はやっぱりこの記念すべき、石川佳純のかすみんチャンネルを始めた月になったので、すごく思い出深いです。また2月の23日が誕生日なんですけれど、その日から YouTube を始めて、30歳になった年でもあったので、その何かを始めようということで YouTube を始めてですね、たくさんの方に見ていただいて、ちょっと自分自身もこんなに見てもらえると思ってなかったのですごく嬉しいです。なかなか更新がちょっと途切れ途切れにはなってしまうんですけど、でも毎回全力投球なので、こう更新を楽しみにしてもらえたら嬉しいです。2月はかすみんチャンネルを始めた2月貯金。3月はですね、WTT シンガポールっていうワールドツアーをずっと卓球をやっているんですけど、そこがシンガポールで、大会があったんですけど、1年中シンガポールってあったかいので、すごくこう試合もしやすくて環境も整っているので、自分自身すごく大好きな国で、そこで食べたパンケーキ、シンガポールのパンケーキがめちゃめちゃ美味しくて、毎日食べたかったんですけど、毎日食べるわけにはいかないので、2回買ったら1回食べようっていうことで、2回買ったので3回目負けたので1回食べれましたっていう感じで、はい、食べ物も美味しいですし、すごく環境も空気も綺麗で、すごく過ごしやすい国なので、いい思い出になりました。 WTT シンガポールの3月4月に行きたいと思います。4月はですね、選手生活、23年間でしたけども、選手としての試合は最後になったのが、4月の WTT ワールドツアーの中国大会 あとマカオ2大会ですね。最後の試合だったので、すごいこう力が入ったり、力はすごい入ったんですけど、なんかこういつもと違うのかなって思ったら、意外とそんなことなく、いつもと同じ準備で、いつもと同じ気持ちでコートに入ることができたので、なんか途中でこう、あ、今もう終わりなんだっていうことを最後まで思うことなくプレーに集中できたので、すごく良かったなっていうふうに思っています。引退を決めたのは試合前なんですけれど、家族にしか言ってなかったので、終わった後にこう、わ、終わったっていうふうには、なってなかったんですけど、試合が終わった後ホテルに帰って、最後ってことで母が見に来てくれていたので、母がお疲れ様というバルーンを持ってきてくれて、そこで2人で乾杯したという思い出があります。なので
最後の試合となった4月ありがとう5月は、引退、5月1日に引退発表をしました。で5月18日に引退会見をさせていただきました。引退を発表してから本当にたくさんの方にねぎらいのお言葉をかけていただいて、今までこう街を歩いててあんまり、なんていうんですかね、声をかけていただいた時、頑張ってねと声をかけていただいたことももちろんたくさんあるんですけれど、お疲れ様っていう言葉をたくさんいただいて、本当にたくさんの方になんかこう支えてもらったり応援してもらってたんだなっていうのを自分自身実感することができて、本当にありがたい気持ちでいっぱいです。選手の時ってですね、意外ともう練習と試合の繰り返しなので、あんまりこう、外に出ることもあんまりなくてですね、もう練習場と試合会場だったり、今自宅のこう行き来だけっていう感じなので、周りの方がどれだけ見ていただいてるかっていうのを自分で実感できることってほとんどなかったりするので、その中で歩いていたりしてたくさん声をかけていただいたりとか、すごく嬉しかったです。ありがとうございます。はい、ですので5月は引退発表をした5月。じゃん、6月。はい、じゃあ6月は、引退発表をして、本当に練習と試合の毎日がいきなりなくなってすっごく戸惑ったんですけど、でも朝起きた時にもう練習行かなくていいのかって思ったらやっぱり嬉しかったです。もうきつい練習と、試合もやっぱりすごく緊張するんですね、最後の方とかは。子供の頃は全く緊張しないタイプだったんですけど、だんだん大人になっていく段階すごく緊張するようになってきたので、もう緊張感を味わえない寂しさも少しはあるんですけど、まだ今になってももうあんなに緊張しなくていいんだっていう、その思いの方がまだ大きかったりするので、新しい生活を楽しんすごく楽しんでいたんですけど、本当に引退祝いを毎日していただいてですね、4日連続焼肉でお祝いしてもらったりとか2日連続お寿司を食べれたりとかですね、すごくハッピーな1ヶ月になりました。お祝いしてくださった皆さん本当にありがとうございました。なので新しい生活が始まった6月。7月はですね、引退直後からこう始めさせていただいた、いたんですけど、霞という自分の23年間の選手生活をこう軌跡を振り返った本を、卓球国さんから出させていただいて、それが発売になったのが7月でした。自分自身昔の写真だったりとかインタビューを読み返すと、あ、こんな時もあったなみたいな、昔はなんかもっとこう、なんていうんですかね、こうあんまり何も考えてなかったなみたいな、それが逆にいい時もすごいあったりとか、悩んでる時のインタビューを見ると、あ、こんなになんかすごく迷ってるなみたいなこともあり、自分自身を振り返るととてもいいきっかけになりました。また対談ではオードリーの若林さんに出演していただいて、すごくいろんなお話をさせていただいたので、見てない方はぜひ本をチェックしてください。盛りだくさんの一冊になってます。あと仕事以外はですね、西表に夏休みということで旅行に行って初めて行ったんですけど、すっごく楽しかったです。海もすごく綺麗で、シュノーケルしたりですとか、あと星を夜見に行ったりとかして、もうすごくすごく思い出に残る旅になりました。また来年も行けたらいいなって思っています。あとはですね、5月引退会見の時に免許を取りたいっていう風に言って、自動車学校に入校しました。なので7月は霞本の出版と自動車学校に入校の7月でも軽量が変わってきましたね。ありがとうございます。
いいと思います、はい、やっぱやめたらいきなり毛色変わるもんですね、うん、なんかこう、あ、そうそう、ありがとう、さっきのすごい。見せてください。うわ、すごい、見えます。ではいただきます。醤油をつけて。醤油、いいですか。醤油こと、醤油こと今抜けました。え、ちょっとこれ流さないでください、ね、うん、全然取れない。うん、ありがとう。何、何、何、とあるごとに拍手。どうぞ、編集点。美味しいですか。うん、美味しいです。美味しかった。ありがとうございます。撮影でですね、京都にお茶屋さん体験をさせていただきまして、山口でフェスに行きました。オールナイトニッポンゴールドっていうラジオ、一人喋りのラジオ、野球の日本シリーズがもうすっごく面白くて、本当にもううわーみたいな